じゃあそのバレーアメリカのバレエ団オーディション受けて残念ながら通らなくて、うんうんうん、で日本に2年帰ってきた。その間のオーディション方法とかっては、は、冬のオーディションシーズンにヨーロッパやったら、まあ、1ヶ月ぐらい滞在して、うん、その日本にいる間にもバーって送って、うん、いっぱいインビテーションもらったとこにうまいこと予定組んで行くって感じ。本当はもっと2ヶ月、3ヶ月とかいたかったけど、住むとこもね、なかったから、別にホテル暮らしになるからすごいお金かかっちゃうから大変だし、1ヶ月って決めて、バッて行って受けてるって感じでしたね。バレースタイルっていっぱいある、うん、ヨーロッパスタイルだったり、ロシアスタイルだったり、アメリカもアメリカでこう確立してるから、うん、だからずっとアメリカで学んでたら、こうバランシング系の踊りじゃないけど、うんうん、そういうのが好きだったりとかっていう人絶対出てくるやんか、うん、そこからこうヨーロッパにもうすぐそっち側でも踊りたいっていうマインドになったのはある、うん、やっぱりアメリカスタイルも好きやし、今思ったら、うん、派手で見てて楽しいって感じもすごい。でもやっぱり、まあ、ヨーロッパの綺麗さもいいなとは思うし、まあでもそこまでそのこだわりはなくて、何スタイルがいいって、とりあえず踊りたいって、うん、それだけやったのかなって今思ったら、うん、1ヶ月ぐらいの冬のオーディション期間、うんうんうん、大体多分オーディションって10月から2、3月まであるやんか、具体的な月は2、3ヶ月、2月と3月ぐらいにかけていった、うん、でその 2月から3月、うんうんうん、これ過去のことやから、うん、どういうオーディションとか、どういう国に行ってとか、どういう巡り方とか、すごい多分参考になると思う、日本にいる人にとっては。オーディション巡ってた時は、どこに降り立ったかまず最初覚えてないけど、行ったのがポーランドとか、あとチェコ、リトアニア、フランスも行ったし、スロバキアとかも。で、まあ、たまに何日間が何もないからウィーンで遊んでみたり走れた。もうすごい1ヶ月で詰まってるね。うん、結構詰まってる時選んでいったから、だからいっぱい見逃したのも、見送ったのもあるし、実期間合ってなくて、アメリカのバレエ団のオーディションスタイルと、ヨーロッパのバレエ団のオーディションスタイルの違い、正直僕はそのアメリカ系とかロシア系を受けたことがないから、その違いがわからない。という違いってある、その受けて実際に受けてみた感じとか、まあ、とりあえずにアメリカ、まあ、オープンオーディションやったら人数が多いからどんどん落とされていくっていうのもあるし、まあ、ヨーロッパでもあるけど落とされるのは、ヨーロッパやったらたまにバリエーションとかレパートリーとかやったりもするけど、それはなかったかな、アメリカは。そんな本当にクラスだけって感じで、選ばれたら監督とお話はあったけど、最後に面談みたいなのあったけど、他に踊ってくださいっていうのはなかったかな。だからサクッと決まるって感じ。アメリカは私が受けた時はさ、アメリカはサクッとレッスンで、ヨーロッパは2日間とかに分けたりあるやんか。なんか1回目は1日目はインビテーションで呼ばれた人が30人とか集まってクラス受けて、そこからまた落とされてバリエーション踊ってくださいって言われて、でそこも通ったら2日目はじゃ あのカンパニーと一緒にレッスン受けてくださいとか、リハーサルも参加してみてくださいとか、ほんでから監督とメンター、めっちゃ長いと思ってずっと緊張しっぱなしで、ちょっとね、疲労感が違う一つのオーディションに。いろんなチェコ、ポーランドとか、まあその辺は国自体は近いから、どこかこう拠点を一箇所にポンと置いてからそこから行ってた、それとも毎回こう宿違うみたいな。ウィーンに長いこと行ったかもしれない、真ん中の方が、まあ、なんかウィーンに結構なんか何かあるたび戻ってきてたかもしれない、まあもちろんそのポーランドからフランス行ったりとかもあるけど、ダイレクトに拠点とまではいかへんけど前戻ってきてたそういうね、こう一番理想はね、こっちに拠点があるとか、まあ、バレエ学校に入ってるなりバレエ団にいるなりすればね、こうオーディションはすごい行きやすいと思うけど、ね、オーディションも赤ちゃんは2月から3月、3月ぐらい集中的に、バレエ団によってはね4月5月にめっちゃ入りやすいオーディションとか生まれたりするか、たまにどうしても行きたかったのが5月にあったのかな、わざわざ日本から行った、マジで1個のためにダメだったそれで
ちゃったから行くってなって、うん、本当にたまにあるよね、シーズンギリギリの そこって、ね、そういつの間にとか、海外に、ヨーロ、特にヨーロッパに今僕ら今ね、ヨーロッパいるからオーディションの情報とかって人付けだったりとかさ、うん、いろんなところから入ってくる、うん、特にあかりちゃんはこのカンパニーでもね、あの情報通やからあかりちゃんからいろんな話がね、こう出るからさ、僕らはそれもとにいろんなこと聞くからでも本当にいろんなところから聞く、でも日本にいるとそういうことって、例えばネットとかじゃないと、うん、やっぱりネットだからオーディションサイト見たり、もうあとは大体あの Google マップ見て大きそうな地名のとこの、例えばスタラザゴラやったらスタラザゴラって打ち込んで、バレーって打ち込んで検索して、あの3人とも同じやねカンパニーが出てきたと思ったら、とりあえずそこの連絡先に応募する、うん、募集しなくても送る、とりあえず片っ端から送った、うん、で、そのいろんなところからにこう送って、うん、実際何件ぐらい、普通にいっぱいから分からへんけど、いっぱいやし、返事かなかなか返ってこへんやんか、うん、だからもう同じところにまた嫌がらせかのように送っていっぱい大事よね、それってね、まあ、まだやっと返ってくることもあるし、やっぱり見逃してなんか知らんか分かんないけど、何つの目かで、あ、見てくれた、返事返ってきたっていうのもあるし、それで実際にオーディションにつながることもあるし、ここはこのカンパニーは日本からオーディション活動してるときに、フランスにいたときかな、うん、で、たまたま日本の友達に会って、フランス そのオーディション会場で、うん、で、その子と喋ってて、その子もオーディション巡りしてるから情報通やし、多分ブルガリアのスタラザゴラっていうところがダンサー募集してるみたいよって言われて、で、それはどこやってなって分かった、じゃあ調べてみるわって言って調べて送った、で、OK をもらって今に至るわけで、ここでオーディションしないで、そう、ビデオ、そうよね、だってオーディションないよ、なったっけえ、なかったと思う、だってオーディションその時やってなかったから、うん、僕らは知らなかった。できたのが10月かな、ビザ取って全部用意してから来たから、その友達で大感謝感謝しかない。ちょっとまあここまでね、ここのカンパニーに入るまでのことをお話ししたんですけど、このカンパニーに、入って、まあ9月、10月ぐらいから参加して、うんうんうん、バレエ団の印象とかって、印象深い思い出だったりとか、なんかあります、うん、まあ、何でも、例えば好きな作品とか、うんうんうん、うわ、これしんどかったなとか、まあ、僕らもね、その家庭は共有してるから、ただ、あかりちゃんが思うそういうのは何だったんだろうっていうのは聞いたことないから。うんうん、印象に残ってる作品ですは、1年目の時にやったロトスっていう作品、うん、が女の子10人のコンテの作品なんですけど、ショパンの曲でやってて、うん、それがやっぱり未だに大好きだし、いつも踊りたい、もう一回踊りたいって思うし、すごい自分にとって特別な作品やったなっていうのが残ってるし、大変やったのはまあ去年やツアーでやったオーロラ僕らが多分そう、多分そう、帰る時のツアーやったから、はるかちゃんとともくんはあれやったかもしれんけど、うん、キプロス行った時のツアーかな、うん、で、それ決まったのも1ヶ月半ぐらい前やって、そのツアー自体が練習始まったのが1ヶ月ちょっと前ぐらいやったから、うん、それで全幕を初めて踊るっていうのが大変だったどうだった、こう行ってないから、うん、他の人からね、話は聞くとこう、あかりは部屋から出てこないとあうん、そういや結構体調崩したりもしちゃったからえそこまで大変やったプレッシャーもあるだろうし、まあまあまあ今思ったらいい経験やったかなってなるけど、うん、急に回ってくるもんね、そういう急にね、まあ、今後の目標、じゃあ最初はバレエでのバレエでのオーケーまあ人生長いからバレエ以外もあるだろうけど、ああ、まあ、人生長いから ねバレエでね、今後のなんか、うん、しかし未来とか目標があればもっといろんな役柄、うんうん、踊れたらいいなっていうのと、なんかここ来てキューピッドとかなんかカナリアとかやらせてもらってるけど、今までの人生じゃありえなくて、私の人生そういうキャラをやったことがなくて、なんかいつももっとなんか落ち着いたバリエーションとかなんかそんなのを選んできた人やし、先生もあんたにはそんな似合わんって、そんな可愛いキャラ似合わんからやめときとか、やめときとか自分からやりたいって言ったこともないけど、
選択肢になかったから、うん、でもここ来たらまあちっちゃめやしやることもあって、うん、って最初すっごい戸惑ったし、そんなめっちゃ大変やった、それも大変やった、あ、そうなんだ、それも大変やって、それに合わせていくの、キューピッドのキャラにならなあかんのがぴったりだよ、ぴったりだよ、本当に似合ってるよねでも本当にそれ、いまだにあれは間違いなんじゃないかと思うし、あのキューピッドは多分違うんじゃないかと思ってるし、自分でもで、それキューピッドやるようになって、なんかもっと違う一面とかまあ知れたし、うん、まあいい経験になるし、真逆のことやってる、やるのも、だからもっと違う役柄をやってみたいなっていうのはある、うん、バレエ人生で、まあ作品としたらもっと現代的な、だからフォーサイズとかそっちのバランシーとかも好きやし、私はベックマンとかもやりたいなと思う、あのチャレンジングだし作品もやってみたいなと思う。でそういう役がぴったりやんか。いやだからね、きつい。だからこうキャスティング、それこそパキータとかのキャスティングとかもさ、もう これは間違いなく明かりにしとこうっていうのがさあったやんか、うん、あるある。イメージがそうなってる、ここで多分植え付けられたイメージは真逆、自分の今までの人生と、うん、真逆やから、自分の性格に照らし合わせたら、あ、真逆、真逆、うん、そう、めっちゃ明るいよね、うん、まあそうかもしれんけど、うん、人前ではそうかもしれんけど、闇抱えてる、闇抱えてるやん、話確かに、たまに闇です、たまにてる、面白い、小動物みたいな、ね、かわいいよ、もしあの、あかりちゃんがさ、YouTube でさ、こうやってさ友の誕生日あ初めて GoPro 持たせてもらって喜んでるかな、初めておもちゃ上がってもらって喜んでる子な可愛かった。バレエでの、うん、まあ、目標はね、いろんな強い作品を踊りたいとか、まあ、いろんなものを聞いたんですけど、まあ、今後バレエ以外、まあ、いつねバレエ引退するかも分かんないし、まあ、いろんな例えば指導者だったりとか、うん、振り付け家だったりとか、はたまたも別の職種に行くとか、まあ、いろんなね人生の選択肢ってたくさんあるから、うん、まあ、そこは本人の選択なんだとは思うけど、うん、私はバレエと違う世界に行きたいなと思ってる、将来は。こだわらない、こだわらずに、まあ、うん、本当に真逆の世界でもいいし、全然普通にどっかの企業にでお仕事するでもいいけど、うん、違う世界を見たいなと思ってる。もうバレエ、うん、バレエか別に見切ったわけでもないけど、全然見切ってはないけど、違う人と会ってみたいし、うん、すごいな、バレエ界狭いから、知り合いの知り合い友達でしたみたいなこともつながるから、それを考えるとやっぱ他のことも見るっていうのは楽しそう、絶対いい選択肢だろうし、はい、ということで、今回はあかりちゃんのバレエ団、まあ、オーディションからバレエ団に入るまで、また入ってからのことだったり、そういうことをね、インタビュー形式として、話を聞いてきました。まあ多分ね、今後ともね、あの機会があれば、多分あかりちゃんはまあ過去もね、ちょいちょい出てるので探してくれたら出てますね、本当にちょいちょい出てるので、いろいろちょっと出てる多分これからはトークでも入ってくるんじゃないかな、準レギュラー多分、ね、誰よりも出てるから、出てる、そう、誰よりも出てるので、うん、探してみてください、過去の動画を振り返ってプライベートでも仲良くしてもらってるので、はい、ということで今回あかりちゃんにいろいろお話を聞きました、面白かった、すごい興味深かったと思ってくださった方は、高評価とチャンネル登録お願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょうバイバイ。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録はこちらから、おすすめの動画はこちらから、インスタグラムもやっていますので、フォローとチェックお願いします。それではまた次回の動画で、バイバイ。